どうもこんにちは、ナムです。今日もランクマさん以内目指してやっていきたいと思います。で、今日使っていくポケモンがこちら、ディンドゥでございます。はい、こちらのディンドゥはですね、前シーズン7位の方が使っていたのをそのままパクって持ってきたんですけど、まあね、まあ、控えめに言って頭がおかしいんですよ。まあもう見えてる通り持ち物が突撃直帰ということで、まあディンドゥの代名詞と言っても過言ではないステルスロックとか吹き飛ばしを使えないんですよ。じゃあ技どんな感じなんだと。技構成はこんな感じでございます。はい、地震カタストーフィーヘビボン地割れ、もう見ての通りゴリ押し脳筋系です。はい、で努力値もこんな感じで、まあこれを見てシャシャって出てきた挑発をね、持ったハバカミとか、あとはね、シンプルにヘビボン2発でパワー陣を落とせるらしいので、まあそういうのにも勝てるということで、まあね、相手の意表をついて、ディンドゥで相手をボコボコにしていきたいと思います。さあ、それではレッツ、ボコボコ。はい、対戦相手のキャラ見つけました。ナミナミさん対戦の方お願いいたします。まあね、控えめにいた相手のパーティーは頭おかしいんですけど、ここは電柱だから来そうな気もするけどね。一応、まあディンドゥから入って、で、そして多分銀龍から入ってしんどいポケモンいるか、頭おかしすぎて何してくるか分かんないですけど、まあ、一応まあオーガポン最悪メガネでご利用せんじゃない、この3体でいきたいと思います。さあ、相手は初手からサーナイト、おっとこれはマジ出しがちやね。違う、ここ多分素直にヘビーボンまでいいよな、これ多分 OK。 瞑想、待って、これ瞑想積んだとて多分ね、相手ね技こっちにないんですよ。まあフェアリーテンスしてムーンフォースっていう世界線もありそうな気するんですけど、まあそれも高が知れてるんで、多分フェアリーテンスしなかったら全然入んないんじゃない。ということでここはヘビーボンいきます。はい、まあ相手ドレインキス、 OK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 、 こういうことです。相手、え、待って、瞑想積んだのにこれしか回復、まあよ、思ってか回復したな、飛ばせよ、よいしょっと、あー地味地味地味、どうしよう。いや、相手がテラスターしてこないんだったらぶっちゃけヘビボンでいい、ヘビボンです。 OK、 完璧で、まあここはさすがにあのまくってないと思うんで、これヘビボン圏内、うん、いってるね、でかいぞこれ。これ結局だって直帰じゃなかったらほぼほぼ積んでた。あー電池だね、 OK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 、 まあ電池だもん、多分ね、さほど問題ないと思うんだよね。いや、電柱は、多分電柱はこれ地震の方入るでしょ、多分。エナジーボール、OK。これも多分耐えるんですよ。そうだよな、OK、完璧。で、OK、急所でこれ。待って、え、急所でこれ。マジ？あ、完璧じゃん、お前。地震です。エナジーボール、いや、これ多分耐えるよね。急所でこれってことは。そういうこと。こういうこと。待って、え、待って。面白半分にはちょっと使ってたけど、お、え、強くね。さあ、お前は誰だ。ラスト出てきたのはアリアドス、アリアドス、アリアドスよりこっちはもう素早さ勝ってんのかってなれば、多分ここも多分自信でいいのではないか。ああ冬ちゃんのか、あそれは無理だわ。けどこいつ今2体持ってったでしょ。で、あとアリアドスは、うん、さすがにここからアリアドスに負けないだろう。まあ、ぶっちゃけね、ここテラスターしてくれれば、ハバカミのムーンホースが入るようになればでかいんで、ここ出して、まあ、素直に多分ここツタコンでいいんだよな。うん、いや、多分それでいいと思う。待て、これ、アンコールでいいのではないか？素早さは負けてない。つまりここ、相手アンコールすれば、不意打ち打たざるを得ないんですよ。で、一生不意打ちゲーミングでしょ。こいつの不意打ちなんてね、高かしれてるんですよ。さあ、相手はそれを知らずテラスタで、悪でテラスタで、あってことは相手どっちにしろこれ不意打ちだった、もしかして違う、どうだ、あー違った違ったらしい、よかったよかったよかった。はい、これでアンコールでお前は一生不意打ち打ってなさいと。で、まあ多分ね、攻撃種族値も90しかないんで、テラスタをしたとはいえ、多分ハバカミ耐えるよね、さすがに耐えてくれるよね。どのくらい入るもんなの、ハチマキとか持ってるの、もしかして。あ、いやビビる必要なかったわ。ここツタコンで、よいしょ、コーラーショー完璧。こっちはツタコンボでラストフィニッシュ。はい、それでは2戦目の方行きましょう。はい、対戦相手のキャラ見つかりました。中二病さん対戦の方お願いいたします。で、ここはですね、まあディンドゥから入って、てかディンドゥめっちゃ刺さってね、
いけそうだよな。まあブリジュアスいけそうだねってなってくれば、多分スイ君がめちゃくちゃ積み始めればめんどくさいんで、まあまさかの雷パンチ、いやそうだね、うん、まさかの雷パンチで持っていくみたいな、この3体でいきたいと思います。さあ相手は初手からパオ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 か、どうしよう。いやこれ最初も説明した通りヘビーボンバーで確認らしいんですよ。いやまあテラスタ、いや切ってもいいけど、いや切ってもいいよな、ぶっちぎりこれブリジャースバックでもいいっちゃいいんすよ。うん、悩ましい。どうしようか。一回ブリジャースバックするか、これは。どうせ来てもツワノだと思う、ぶっちゃけ。でなれば、多分これ持久力込みで発動して、多分ね、めっちゃいいラインまで行くと思うんだよな。ああ、リシャツダメでしょ。で、どのくらい入る？いや、まあまあか。まあ相手がこれ聖剣なければめっちゃでかいし、聖剣あったらあったで。その時はその時なんで、まあボディプレイカー入ります。はい。オッケー、引っ込めた。ってことは聖剣ないな。何来る？あー、オッケー、待って、これクマさん飛ぶんじゃない？いや、飛べ、飛ばせ。あ、まあ、いい、十分。で、これは、まあ、ぶっちゃけ、いやー、相手がけどこれ手出したら違った時めんどくさいっちゃめんどくさいけど、いや、まあ、その時はその時か。けど、捨てを負けんだったら捨てを負きたいよな。なので、いやどうしよう。いやまあ素直にボディプレイいく。いやボディプレイいきます。どうだ、オッケー、完璧、よいしょと。でここからだな。まあぶっちゃけさえ、まあ、銀龍が鋼テスター残しとけばパオジアンなんとか持ってってくれるんでね。でしかもパオジアンが聖なる剣あっても多分ね耐えると思うんだよな、これくらいだったら。てか耐えてほしいっていう願望で、相手がこれゴーストテスターの可能性もあるんで、一応ラスターカノンか、入る。オッケー、聖剣、どうだ？オッケーオッケー、完璧。これで上がっていくけど、まあさすがにもう意味ない。で、しかも、ああ、こういうことなんですよ、これ。5つ目。なんで持たせてるかっていう。で、ちょっと先ほどから V ジャースがちょっと出しゃばって主役をかっさらおうとしてるんですけど、まあラスト1匹誰なのか。ミミッキュか。まあここはラスカしかできないんでね、ラスカいきます。オッケー、さすがの影打ちで、ここからだな。まあ銀龍が多分ね鋼テンスすれば相手多分こっちに何もできないと思うんですよね。でしょ、弾でしょ。でどうせこいつのメイン技なんて、まあ、ジャレつくとシャドウ駆動なんで、ぶっちゃけどっちがめんどくさいかっつったらジャレつくなんですよ。ってことでここはまあ鋼テンスしてヘビーボンバーよいしょよいしょでいいんじゃない。いやそうだよな、そうっす、結論こうです。さあ、まあ相手もね、多分テラスタルそのうち切ってくるような気するけど、どうせ相手のテラスタルもフェアリーかゴースト、大体それ。さあ、どうだ、オッケー、ゴンキだね、剣舞になってゴンキだね、これ。いや、大丈夫だよね、これ。怖いんだけど。いけないよね、これ。大丈夫だよね。まあ、さすがにね、ワンパンできないと思うんで、ヘビーボンでいいと思うんだよな。まあ、相手はゴーストテンスしてくることも考えれば。だよな。ゴーストかフェアリーだよな、どうせ。なので一応自信から入ります。はい。でしょ、テラスターしてくるってことはそういうことなんですよ。多分ゴーストのシャドウクローじゃないの？違う？違ったら、坊主にします。あ、嘘です。待って。だとしてもじゃない？耐えるよね。あ、でしょ、シャドウクローでしょ。てか耐えてほしいんだけど。あ、オッケー、あ、余裕だよ、お前なめんな。ここは地震でどのくらい入る？よいしょっと、完璧、こういうことです。皆さんぜひ銀龍使ってみてください。細かい調整とかはね、概要欄の方に書いてくるので参考にしてみてください。今月ランクは1000以内行くので、応援、コメント、チャンネル登録お願いいたします。それではバイバーイ。